行くぞー、必殺の超絶スーパーウルトラレイトブレイキングー。どうした？何の必殺技だ？あ、マリサ。いや、最近なんとなくイニシャル D を見てたら出てきたのよ。懐かしいな。豆腐の配達をするのに峠を攻めるってやつだよな。個人的にはイニシャル D といえばユーロビートのイメージだな。ユーロビート？そうだ。バトルのシーンとかで流れてるノリノリな音楽だな。ユーロビートと聞いて。え、あんた誰？こいつは失礼。私、ユーロビートを布教しているバーチャル YouTuber、ウサセラトと申します。以後、お見知りおきを。最近流行りの VTuber ってやつか。それで、その VTuber さんが何の用なの？先ほど話題に上がりました、ユーロビートについて解説しようかと。いや、自己紹介をしろよ。ユーロビートは音楽のジャンルの一つなんだ。ロック、ジャズ、メタルなんかと同じだね。テクノとかトランスに近いイメージがあるな。というか本当に解説始めちゃったよ。ユーロビートはもともとヨーロッパで流行していたハイエナジーという音楽をルーツとしているんだ。ハイエナジー？ユーロビートよりもゆっくりとしたテンポのダンスミュージックだね。ゆっくりしていってね。1980年代後半、日本に持ち込まれたユーロビートはブームになった。バブルの頃かな？ヨーロッパでのブームは収束したんだけど、ユーロビートは日本で独自の発展を遂げるんだ。面白くなってきたな。ユーロビートは日本の歌謡曲と同じく A メロ B メロサビで構成されているんだ。それが日本人の心に響いたってわけなのかな。おそらくはね。王道のコード進行が使われていて、昭和歌謡のような心地よさがあるね。ヨーロッパ産の邦楽って感じだな。日本でもたくさんカバーされて、みんなも馴染みのある曲が多いんじゃないかな。荻野目洋子さんのダンシングヒーロー、安室奈美恵さんのトライミー、ボルダー5のビリーブ、ワンピースの主題歌だな。最近だとダパンプさんの USA なんかそうだね。カーモンベイビーアメリカー。あとはナイトオブファイヤーなんか有名だし。 VTuber 界隈としてはマリナスさんがユーロビートを歌ってるね。案外身近な音楽なんだな。そうそう、時代遅れだとか言われるけど、ユーロビートの良さを伝えたくて僕は VTuber になったんだ。なんだかかっこよく見えてきたね。ところで、なんで今回ゆっくり解説風にしたんだ？うぷぬ、僕が最近ゆっくり解説の動画にハマっててね。何か作れないかと思って調べてたら、ご覧のありがただよ。まさかバーチャル YouTuber と絡むとは思わなかったね。そうだな。あれ、そういやあいつはどこ行ったんだ？ここにいるよ。お前、ゆっくりはどうしたし。こっちの僕も見てもらわなきゃね。やれやれだぜ。ユーロビートとウサセラと、今後ともよろしくお願いします。それでは、ご視聴ありがとうございました。